みようと思う。あはい。実はこれ、まあ最新の UD クオンの、エスコットですけれども、まあいわゆるセミオートマってやつですよね。ただもう見た目は本当にオートマチックトランスミッションです。で、これがね、ここに見てもらうとリバース、ニュートラル、ドライブ、そしてこれマニュアルモード。で、ちょっと見えないんですけど、ここにシフトが実はあってですね、自分の好みでこう、アップダウンができるようになってますね。なので、まあ、荷物を積んでる状態、積んでない状態っていうと、全然変わると思うんですよね。それをこう自分の好みにできるっていうのは非常にいいと思います。